その打診があった時どういうふうにこう思われたかっていうところをお聞きしたいんですけど。伝えていかなきゃならない。伝えるためにやっぱりクリスチャンがやっぱり燃えなきゃ、再び燃え立たせなさいってもう見言葉ありますけども、なんか終わってますよね。でずっとゴスペルやったりとかいろいろやってたんですけど、どんどんもっと開拓したいっていろんな人に聞いてもらいたいっていう思いですよね。でたまたまこのおっさんがね、おじさんってこのやっぱり元気がないってよく言われるじゃないですか。アルバム今作成されているところにアピールと言いますか、一言いただけたらと思います。楽しいアルバムですよ。で前のアルバムも非常にいろんな人が聴いていただいて、あの今までずっと作ってきたアルバムっていうのはターゲットが決まってだって見えてくるんですけど、おっさん美に関して言うと全くターゲットがわからないっていう。だからやっぱりどこでも入っていけるアルバムかなっていう、とりあえずおっさんがやっぱり喜んで歌ってるっていうのは大きいのかなと思います、ね、だからお楽しみにしてください。主を褒めたたえなはれ、褒めたたえんかえ主の皆を。主を褒めたたえなはれ、褒めたたえんかえ主の皆を。ヘイ、はい、全体的に主を褒めたたえなはれがちょっとリズミカルになりすぎている。普通に加えやってことその方がいいんだけど、その完全に聞こえないのでベタッと聞こえてる。主を褒めたたえなはれ、褒めたたえんかいってなるな感じがする。そこまで褒めたたえなはれ、褒めたたえんかいとは全然関西弁に聞こえない。主を褒めたたえなはれ、褒めたたえんかい主の皆を。主を褒めたたえなはれ、褒めたたえんかい主の皆を。ヘイ、はい、OK です。なんか今回こう撮影するときにちょっと見たんですけど、まあ、服装なんかちょっと悪そうな服装って、なんか私外国人ですけど、はい、外国人から見たらそれなんか日本のヤクザかな、私はね、よく間違われます。お連れ行ったときにちょうどその近くで、まあ、そういう関係の人のお葬式やったらもうみんな挨拶やって、いや違うんやけどと思いながら前回が、アロハでしたので、今回は時期的にやっぱりこの冬のリリースなんで、ちょっとフォーマルな感じにしよう。一応コンセプトは5レンジャーなんですよ、だから6人おるうち5人が5色5レンジャーの色で、1人それをあれするなんか悪の総帥みたいなのこういう方に届けたいっていう、普通の人、普通のおっちゃんに聞いてほしいな。ゴスペルの会話って おばはんいたかな、お姉さんの方が多いじゃないですか。ね、女性の方の方がで、おっさん少ないですよ。男の方がある意味プライド高いから、こう自分の弱さであったりとかね、情けないところって、まあ、隠そうとするし、やっぱりこの今日本で大きな問題やなと思ってるのは、もうおっさんの自殺って非常に多い。会社とか辞めて定年になってからほんまに生きがいがないみたいな、でいやいやこんなおっさんおるでみたいなことを届けられたらいいなと。もうそれでしょうね。やっぱり今回途中の MC でも挟むとかあるんですけど、いつもライブで言ってることがあって、まあ、おっさんが変われば家庭が変わる、で職場が変わる、地域が変わる、で日本が変わる。本当にそれが一番の願いですかね。まあ、おっさん美っていうのもそのゴスペルなわけですよね。日本の普通の賛美歌っていうのは、例えば救い主イエスキリストって賛美するんですよね。絶対に顔を上げないんですよ、こうしてこうみんな顔上げない。でもゴスペルは本当に目を上げて、イエス様本当に救い主なんですよ、信じてみませんかって訴えるんですよね。なのでこのゴスペルを通して日本の教会の賛美歌にも新しい風も欲しいし、社会のおじさんたちにも新しい風が欲しいし、ちょっと期待してます。これ結構中毒性がありますよ、この今回の楽曲も前回の中毒性の中でぐるぐる回っていったらきっとその人の中のその霊の深いところに変化あるっていうのは信じてます。
三浦誠司と申します。おっさんびの、まあ、プレゼンテーターをさせていただいてます。今回その6人は私から招集させていただいて、みんな関西人なんですけども、全国各地でゴスペル活動をしているリーダー格のみんなを集めて、このプロジェクトを立ち上げました。よろしくお願いします。 KGCM 大阪というグループが関西にありまして、混成のグループなんですけど、そのグループがある曲を、関西弁で歌った。これは面白いなと、だけどもう一ひねりできないかなと思って、そのひねり方としておっさんだけで、おっさん言葉の、関西弁にさらにアレンジを深めてですね、歌うというのはどうだろうと思って、で出来上がったおっさんバージョンの歌詞を恐る恐るピアノの浩二さんに私が直談判で持って上がりまして、こんなん作ったんですけど歌っていいですかと、で快諾いただいて、で産声を上げたのが、おっさんびパート1、今年の6月に発売になりまして、で、間髪入れずにもうその評判をすごくいただいたものですから、もうこれは、ね、年内に2作目を作ろうということで本日のレコーディングを迎えました。もともとそうですね、このおっさんびというものの狙いが、3つあります。1つはまあ、おっさんの、リバイバルなんですけども、まあ、それを、このお国言葉を歌うということで、歌い手としてもそれを聞いてくださる方もやっぱりお国言葉というものが一番こう思いが伝わるんだと思うんですよね。なのでやはり英語のゴスペルよりも日本語、日本語よりもお国言葉で、しかもそれをおっさんだけでということで、お国言葉の復活、そしてそれによるおっさんの復活、そして何よりもそれによって御言葉の復活がというね、このやっぱり3つのリバイバルを期待して作ってます。そうですね、意外なところで子供がすごく喜んでくれてると思う。全てをさらけ出して私たち歌ってくだす歌わせていただいているところに、おっさんにもこういう、こう弱みがあったり、いろいろな悩みを抱えてたり、でもこうやって喜びを表現できる場所があって、おっさんなかなかやるやんみたいなところが多分子どもの共感も得てるのかなと。でまあすごくこうフレーズ的にも子どもに響くフレーズとか言葉があったりして、子供がこうヘビロテで聴いてくださってるっていうのが嬉しいですね。おっさんのエキスを楽しんでください。おっさんに買わなあかんで、ね、絶対礼拝所